陸への望みが絶たれたテレサは再び活動の場を日本に求めました。荒木豊久、作曲三木隆の名コンビと出会ったテレサは、償い、愛人、そして時の流れに身を任せといった名曲を次々と発表。いずれも大ヒット曲となり、数々の賞を受賞しました。